から、はい、18センチから20センチのところを持ちまして、はい、ウエストまで上げます。ふくらはぎの中心ぐらいまで着物を短くします。はい、下前入れて、はい、上前をまっすぐ合わせます。はい、そうしましたら、ウエストの、はい、低い位置に、はい、紐を結んで、後ろ少しだけ高くします。紐をしましたら、このままの状態で、はい、上に少しこう、きれいに布地を揃えまして、5、6センチから10センチぐらいの長さを、はい、上に上げまして、はい、これも、はい、これは軽く、これはもう本当に軽くでいいので、はい、ここでねじって、はい、挟んで後ろに、指がこう、ゆるゆるに入るぐらいの緩さで大丈夫です。はい、これができましたら、はい、紐の丈が大変きれいに揃いますので、ここから見たときに、袴の横から見たときのこの線がとてもきれいになります。袴まで真半分になってますので、ここの、はい、ともりのところでほんの少しだけ広げて、はい、伊達襟を、はい、このように合わせておきます。はい、こちらの方も、はい、ここの片山真半分で、はい、このとも襟のところでほんの少しだけ幅出しをして、はい、この飾りがギリギリ見えるような角度に、はい、はい、ここで紐をします。はい、あまり高い位置に結ばないようにしますが、後ろだけはしっかりと上げておきます。布地を全部前に持ってきて、はい、袖付けを合わせておきます。はい、合わせましたら前身ごろを、はい、軽く後ろに倒して、はい、この片山の位置で引いて、はい、ここに、はい、タックを取ります。はい、このタゴミは全部中に引き入れます。はい、こちらも宮津口を軽く倒しまして、はい、片山から引いて、ここのタゴミを、はい、紐の前の方に押し付けて、はい、布目を通します。はい、これで、はい、襟元がきれいになりました。このまま下ろしますと、はい、このたごみがきれいに入りますので、はい、ここで伊達締めをします。はい、後ろの、はい、たごみを全部前に入れ込みまして、はい、このたごみをこう全部前に入れ込みまして、はい、この前後の、はい、このつなぎ目をきれいに揃えます。はい、この状態できましたら、後ろをこのように、はい、倒しまして、はい、これで着物の着付けが終わりました。はい、この方の胴幅プラス10センチぐらいを測ったところに、はい、真半分にしてクリップをして、はい、これ後ろ中心で留めます。開きます。はい、帯のこのように柔らかな帯の場合は上端を折りまして 12、3センチの幅を作りまして、はい、ここでしっかりと後ろ締めます。はい、締めてもう一度巻きます。
ましたら、はい、手先を下ろして、ここでしっかりと一度締めます。はい、締めましたら、はい、ここ止めておきます。はい、この状態になってますので、はい、ここで直角に折り上げまして、はい、ここの、はい、中心で半分にして、はい、手先を中央まで戻します。はい、真半分のまま戻して、ここで、はい、下結びします。この結んだ位置は先ほどタオルを入れたこの上端に結んでますので、はい、きちっとここのように止まります。はい、止まりましたら、はい、しっかりと横に引いて長さを測ります。袴のこの後ろのこの両側に出ているひだを笹ひだと言いますので、この笹ひだの幅で折るようになっておりますが、このようにすごくこう長く出ている場合は18センチぐらいの幅を一つの目安にしまして、はい、このように、はい、畳んでいきます。はい、巻き畳みをしまして、はい、この幅に合わせてこのように巻いていきまして、はい、右に引いてますので、この際は反対側にこのように折るようになります。はい、折ったところで、はい、ここにクリップを留めまして、はい、一旦こちらに戻して、はい、中心に来るようにすると、はい、真ん中の部分のこの結んだところをこのように、はい、つまみまして、はい、中側開いてこの結んだところをつまむようにして、はい、手先を、はい、上から入れまして、はい、結んだところをこのようにくるみます。はい、でその時に袴の丈が長い場合はかなりこう上の方に持っていきまして、はい、ここを広げます。はい、このような感じになりますので、はい、これを、はい、もう一度くるんで、はい、今結んだ伊達締めと帯の間に出た部分だけちょっと折ります。はい、折って、はい、中に入れます。前の紐をこの中心にこの、はい、真ん中の線が行くようにしましたら、下の上を、はい、これ押さえるようにして、中心のところで少し袴が長めですので上に行くように結びます。はい、2回入れましたら、はい、ここでしっかりと結びまして、はい、左の方から右に押さえて、はい、そのまま、はい、これ右に持ってきます。左にある紐は、はい、ここで、はい、左から右、右は左というふうにバッテンにしまして、はい、はい、一番上についてるこの上端に沿って、はい、この紐を持っていきましたら、まっすぐにして、はい、後ろから来た紐を上にかぶせて、はい、後ろに行きます。はい、右、左の方の、はい、この紐に下から絡んで、はい、この羽の下で、はい、結びます。ここの
はい、羽の先を、はい、このように出しまして、この上に、はい、この線の上に、はい、この後ろの紐の下の方をしっかり上げまして、はい、前に持ってきます。はい、こんな感じになりましたら、はい、この紐一本で押さえてますので、ここはしっかり力を入れます。はい、しっかり力を入れて、横で一度押さえます。はい、押さえましたら、はい、今回は上の方で一直線にしますので、左から来た紐は、はい、この紐、上端2本を通しまして、はい、このように上に引きます。はい、ここで下をしっかり押さえて、はい、上の紐を力いっぱい上に上げて緩みを取ります。はい、取りましたら下を小さく、はい、このように畳みまして、はい、ほんの少し出してから、はい、しっかりと、はい、力を入れて結びます。はい、このようにできましたら、はい、下の方、長めの方を下から入れまして、さを調整します。この下の方を少し下に下ろしまして、はい、リボンの長さを少し大きくして、はい、ここを下ろして、はい、このリボンをもう片方から下に通しまして、はい、ここの上で、はい、右と左の、はい、長さを調整しながら、はい、かわいらしく結びました。はい、こんな感じ。はい。